この能は平安時代に成立したという伊勢物語の一節を下敷きにしています。在原の業平とおぼしき貴公子が東国への旅の途中で、今の愛知県三河の国八橋に立ち寄り、その沢辺に美しく咲く柿椿の花を見て、からころも来つつなれにしつましあれば、はるばる来ぬる旅をしぞ思う、という和歌を読みました。おのおのの句の始めが柿椿の音になっており、悲恋の果てに分かれてきた二条の妃藤原の高い子を懐かしんだものだと言われます。時は室町時代、諸国一見の僧が三河を訪れ、今を盛りと咲く柿椿の花に見とれておりました。すると一人の里女が現れて、ここはあの業平が歌にも詠んだ柿椿の名所ですと教え、自分のいおりに案内します。そこで女はきらびやかなから衣に着替え、透き額の冠をいただいて柿椿の精に変身します。から衣は高い子のもの、冠は業平のものだと明かしながら、幻想的な舞は続き、いつしかしらじらと夜も明ける頃、どこへともなく消え失せたのでした。能の一部を宝生流の姉妹でご覧ください。Oh.